お待たせいたしました。演歌手の皆さんも準備ができたようですので、諏訪湖の花火、まもなくスタートです。皆さん、一緒に空を見上げて、諏訪湖の花火を楽しみましょう。
っても綺麗な花火でしたね。今日の花火を打ち上げてくれた演歌師さんに皆さんでお礼を言いましょう。私の声に続いて一緒にありがとうの声を届けてください。演歌師の皆さん、ありがとう。ありがとう。皆さんの声が届いたようです。アンコール花火で答えてくれました。本日は諏訪湖サマーナイト花火へお越しいただきありがとうございました。お気をつけてお帰りください。本日の諏訪湖サマーナイト花火は終了いたしました。本日も上諏訪温泉へお越しいただきありがとうございました。お帰りの際は必ず横断歩道をご利用ください。また、ゴミは各自でお持ち帰りください。本日も花火打ち上げにあたり、皆様からご協力をいただきましたことに心より感謝申し上げます。どうぞお気をつけてお帰りください。